おはようございます。今日が3月31日です。さて、今日私はどこに来ているでしょうか。はい、そうです、オランダです。嘘です。はい、本当はですね、今日はさくらにあるふるさと広場に来ています。というのもね、さくらのね、はい、ちょっと見えるでしょうか。さくらのチューリップフェスタがついにね、4月2日土曜日から、開催されるということで、どのぐらい咲いてるかどうか確認するために今日来てみました。それでは行ってみます。はい、ちらほら咲いてますね。とっても綺麗です。まだね、ちょっと早いんで、咲いてないところもあります。まだやっぱりちょっと早いですね。半分ぐらいは咲いてないですね。この辺もちょっと咲いてますね。こういう感じでテーブルもありますんで、お弁当なんかも食べれます。はい、パンジーなんかもちょっと植えられてますね。向こうには菜の花もあります。ちょっと行ってみましょう。はい、どうですか。綺麗ですね。中にね、通路があって、通路の中を通れるようになってますので、ちょっと入ってみたいと思います。と、その前に3分過ぎてしまいましたので、続きます。